おはようジャン君。おはよう。はーい。ジャン君、はーい。はーい。おはよう。ちゃん、ポンちゃんもおはよう。ポンちゃん、ポンちゃんおいで。ポンちゃんお水飲んだのね。ポンちゃん。ポンちゃん。はい、ポンちゃん。はい、ジャンプ。さあ、人間もご飯かな。ポンちゃん。ポンちゃん、ポンちゃんが窓際で黄昏れている理由は、朝顔にアゲハチョウが何度も来るようになったからです。マオイママさんの方では動画が撮れたみたいなので、 SNS 上で多分見られるかと。今はまだ来ないアゲハチョウを待っているポンちゃんです。ポンちゃん、蝶々さん来たね。蝶々さん蜜吸ってるよ。すごい大きい蝶々さんだったね、ポンちゃん。今日は一日曇りです。あ、でも、あ、また来た。すごーい、アゲハチョウさんです。あ、行っちゃった。窓の外のものにあまり興味を示すようになってくると、ちょっと不安はあるんですけどね。窓を開けた途端に飛び出したりとかっていうのはちょっと困るんで、そこそこにしとこうね、ワンちゃんね。うん？